さあ、昨日から配信された新作のゲーム、久々に来たね、ウォーキングデッドの新作ゲーム。早速ちょっとやっていこうと思うんですけど、ちょっとびっくりしたのが、まさかのパズドラ要素を持ち込んだウォーキングデッドのゲームっていう。マジかっていうふうに半ばちょっと青ざめたんですけれども、ただストーリーモードがね、原作に忠実というか反りまくりで、だからやってるだけでね、懐かしいっていう気持ちにちょっと慣れてね、楽しいんですよ。来た、シェーン、ベストフレンド。ちなみにシェーンのお話、あのチュートリアルで全部済みました。それもびっくりしたな。シェーンの扱われ方ってもうこういう感じなんだっていう。だからドラゴンボールで例えるならもう天津飯とかなのかな。もうそういう感じだよね。カールがぶち殺してっていう感じで、そういうお話がありましたっていう、そこまで早送りみたいな感じで、じゃあ次行こうみたいな感じの。悲しかったな、いろいろ。俺ちなみに漫画の方見てないからさ、リックってこんなに老けてたんだっていう、そこら辺も驚きの要素ですね。まあとりあえず今日はチャプター2全部クリアしていこうかなというふうに思うんだけど、さあ最初のメンバーやっていきます。もうガチャも何にもやってません。与えられたキャラクターそのままで、生まれた時の姿のそのままみたいな感じで裸で乗り込んでいきます。裸一貫で。おい、来た。まあチュートリアルやってみた感じ、本当によくあるよくあるゲームですね。システム4つ並べて、したら新たなギミックが場に出て、これなんだっけ、十字ボタン、とりあえずちょっと押してみようか。ああ文字通り十字切ってくれるわ。で、消えたブロックに合わせてそのキャラクターのスキルゲージが溜まっていくと。で、あと敵の足元の色味が属性を示唆してると。赤だから火か。でも俺はそんなのね、気にして戦えるほどの弾じゃねえんで。消したいやつを消す。ただそれだけだ、俺は。俺がやりたいのはただそれだ。前方水色か。緑消してえなーってなってくると。ゼニガメには不思議だね。あ、グレン、グレン怖ばってます。え、攻撃を やめてって何これ、何ほざいてんのこの状況で。やめてって言われたらがぜん攻撃したくなるよね、不思議なもんで。やめてって言われたことをやりたくなっちゃう。そんなお年頃です。ローリー溜まったスキル、ちょっとやってみようか。物は試しだ。前回、いたわれる。いたわれる人間なのか。他人の気持ちに寄り添え合える。ローリー。そしてカールがここまで座ってるのに、この3人が揃ってるっても不思議な状況ですね。あれ、原作の方って生きてんのかな？なんかそういうのもよくわかんない。生きてるタイミング、死んでるタイミングとかよくわかんないんだよね。これ手振ってるやつ、殺さなくていいの？生かしておくわけにはいかないだろう。あ、タイリースだ。そっか、牧場編終わって次そうだよな、牢獄編だよな。殺すところだったぞ。まあ一人ぐらい殺してもいいだろ。いや、タイリースメンバーに入れたいな。ガチキャラクターじゃん、タイリース。すっきりしてるな、意外と。漫画編、ドラマの方だともうちょっと汚いよね。もうちょっと汚らしい見た目してるよね。あんたもこっちで一緒にいないか。こんなに懐広かったっけ。もうちょっと警戒心強くなかった。もうちょっと眉間にしわ寄せなかった。あれどうだったっけ、漫画ってこんな感じなんだ。いや、もうケンケンしてるリックの記憶しかないからさ、初期の「じゃあまた明日」なんて言うっけ。そんなことあったっけ。明日は来るかどうか分かんねえみたいなさ。じゃあちょっとガチャやりましょうか。ターで一回ただ飯食えるんで。この魔界村みたいなリック欲しいね、アーサーリック。こんなにガッチガチのフルアーマーの感じ、記憶にないけどな。はっ、あ、四つ星デニスって、ちょっと待って、もうちょっとぽっちゃりしなかった。ぽっちゃりっていうには限界があるような、なんならもう肥満児みたいな。ちょっと、そっか、四つ星なんだ。デニス、能力、やっぱ回復なのかな？やっぱそうだね。使用者の近くの味方の体力を回復する。で、攻撃力も上げる。これ強いな。よし、じゃあこの2の6、ボス倒して、ちょっと今日は、眠りにつこうと思います。
冷水浴びようと思います。いやでもこれすごいな、フルボイスだもんな。それはたまらず英語で喋るわな。リックは語る。ゾンビまで緊急参戦、音声もついて。寒さのせいで動きが遅くなってる。ああなるほど、そういうことあんだ。冷え性ってことか。ゾンビも冷えるんだな。よし、でもこれは行幸っすね。さあやっていこう、ボス戦です。じゃあ、あー前方になんか邪魔なものが置いてあるな。あれが防護壁みたいになっててボスに攻撃が通らないってなったら早めに潰さないといけないね、これは。硬いんですけど。あ、でも真ん中、ちなみにね、青のキャラクターいないんで、青ブロック消しても攻撃入りません。それだけ言っておきたい。これ何回も口酸っぱく言っておきたい。全然変ないな。ちょっと一回、モリスのウォーカートラップ。よし。で、相手の攻撃力が落ちます、これで。であと、出血もするのかな？ゾンビに出血ってなんだって思うかもしれないけど。減ってるね。よし、真ん中いた。こっからはよ。こっから行くわよ。本当に。出たわね。よし、このデン、デンって音完全にパズドラだよね。さあ。もう、やってやるな。うん。言葉は詰まる。言葉は詰まるものだ。やってやるな、もう。あ、終わっちゃった。デニスのスキル使うまでもなく、もうちょっと輝かせたかったんだけど。キャロルってさ、こんな感じなの？原作。金髪でしかも若そうじゃん。おい、半袖、お前、冬山半袖ってお前死ぬ気か？大丈夫か、デール。うっそー。全然ドラマと違う。ドラマおばあちゃんだよ。俺、未だにあの人何歳なのかもわかんないし。あと作品の中で の年齢の設定も知らんし、俺。びっくりした。シルバーウルフだよ。マジで。お、急にムーブ入った。俺ん家から出て行きやがれや。ウォーカーだ。あ、来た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 。こういうの。バキューン。わっ、やってくれるじゃないの、リック。ちょっと待って。こんなかっこいい課金の誘導の仕方ある？こんな。おい、おしゃれすぎないか、この演出。おい、残り6日間だぞ、1500円。ふざけんなよ、買わねえよ、マジで。じゃ、ちょっと最後に2回ただ飯食えるっぽいんで、ガチャって。終わりにしようと思います。いや、とにかく星5来てほしいな。魔界村リック来て！誰だこれ。シェリー！てかシェリーって主要キャラで用意されてるのがまずびっくりなんだけど、救世主編のすごい重要なメンバーですね。じゃ、ドワイト用意してもらってダメだな。これ、誰これ、何をされてる方これ。やばい、全然わかんねえ。ちょっとスターウォーズ並みに手広すぎない？ちょっとキャラクター。でもシェリーこんなに眉間にしよう。寄せてないよな、ドラマの時。ドラマの方。150% のダメージ。3ターンの間火力アップ。ああ、自己完結型か、じゃあ。なるほど、闇属性。ライダースなんて羽織ってたか、ドラマの方。どうだったっけな。で、ビリーグリーンが。220%強いじゃん。4ターンの、一旦多い。4ターンの間、自分に攻撃力のアップ。上位互換じゃん。どういうことこれ。